僕は、まあ、毎年この試合はなかなか調子が合わなくて、まあ、今日も4年ぶりの優勝だったので、まあ、すごく嬉しかったのと、2メートル30であったり33っていうのを、まあ、具体的な記録としては目標にしていたので、まあ、その点はちょっと残念だなという感じですけれども、まあ、東京オリンピックで僕は金メダルを取りたいなと思っているので、まあ、そこに向けては今年の世界陸上が非常に重要なステップになると思っていて、まあ、そこでメダル獲得ができるようにここからじっくりしっかり調整を進めていきたいなと思っています。今日はまあ、勝負に徹する優勝を取り返すっていうところで、まあ、いい練習がすごいできてたので、まあ、5000メートルしっかり表現できれば、まあ、1位っていうの結果ついてくると思ったので、まあ、それがプラン通りできてよかったかなって思ってます。本当井上さんでしたり設楽さんがその MGC 取ってる方々なんですけど、やっぱりあそこをしっかりピタリつけないと、まあ、世界の舞台でってところでは話にならないなと思うので、今日はたまたま勝てましたけど、もう1段2段ってスキルアップしなきゃなと思います。今年ドーハの世界陸上っていうところがあって、チャレンジして切って出たいなと思います。そうですね、予選は結構ピストルのタイミングが予想外だったんで、まああれは仕方ないのかなと思って、まあ、準決勝そこは集中していって、そこの部分に関してはまあ良かったのかなと、まあ、まだ全然リアクションタイムは遅いんですけど、まあ、中盤から後半が全然違ったので、まあ、明日の決勝もまあ集中していければなと、はい、自分は本当に自分のやるべきことをやりに来たんで、まあ、練習でしっかりやっていることをまあ試合に出せるように、まあ、ウォーミングアップから集中していければなと思ってます。まあ、そうですね、まあ、予選で、まあ、ちょっと余計な力を使った部分をスムーズにできたんで、まあ、タイムにもそれがしっかり出たかなというレースでした。そうですね、まあ、レースパターンとしてはもうほぼほぼ今日の準決勝で、まあ、思っていたと理想に近いので、まあ、あとは体の調子をもう一切れキレのいい走りでできればいいなと思います。本当に自分のレーンだけ見て自分の理想のレースを、まあ、今回はしっかりすることが大事だと思っているので、あんまりこうタイムとか順位は気にせずそこに集中していこうかなと思っています。そうですね、まあ、予選に比べれば、準決勝はまだいい走りができたかなっていうところはあるんですけど、まあ、まだまだ自分のベストな走りが遠いかなっていうのも思ってますし、明日本当に勝負しようと思ったらまだタイム足りないんで、まあ、明日まで自分のできることをやって準備していきたいと思います。まあ、スタートから中盤、中盤から後半っていうそのつなぎの部分がこうまだまだスムーズにできてないので、まあ、その辺修正して、タイムを伸ばせたらいいなと思いますね。とりあえずスピードの確認と、まあ、準決勝もあと決勝に向けてのいい感じがつかめたかなと思います。もちろんタイムを早いタイム出さないと優勝を目指せないと思うので、まあ、今日予選準決でスタートを確認できたので明日は後半をイメージしていきたいなと思います。まあ、陸上といったらここが一番日本で大きい大会なので、まあ、そこを目指すのは陸上選手みんなかなと思います。持ち味の中盤から後半を自分のペースでいければそこが勝利につながるかなと思います。